子供が学校に行けない、こんな悩み持っていないでしょうか。今回はですね、子供が不登校になる家庭の特徴という話をしていきます。はい、改めまして思春期の子育てアドバイザーの道山圭と申します。この思春期の子育てチャンネルでは、思春期の子供がいるお父さんお母さんたち向けに思春期の子育て法をお話ししております。もしよかったらチャンネル登録などしていただけると嬉しく思います。はい、で今回はこの子どもが不登校になる家庭の特徴ということで、まあ実はですね、ある特徴があると子どもはね、学校に行けなくなるんですよね。でなんでそれが行けなくなるのかっていう、まあ、原因ですね、まあ、これを不登校が子どもが不登校になるメカニズムとともに、まあ、最初にお話をしていきたいと思います。その上でですね、まあどういうことをやっていけば、じゃあ逆に学校に行けるようになるのかってとこですね、ここの話とか、あとは実際にそれをやって不登校に行けるようになった方の事例とかね、この辺もちょっと交えて今日はお話をしていきたいと思います。お子さんが本当に不登校になってね、この状態が続いていくと結果的に受験もうまくいかなくなってしまうので注意してください。はい、じゃあまず最初にね、メカニズムからお話をしていきます。子供がね、学校に行けなくなるのはどういうメカニズムなのかというと、まあ、いろんな理由あるんですが、主に2つのことが、まあ、同時に起こったり、順番に起こったりすると結構行けなくなるんですね。でまず何かというと、一つ目が学校に行く気力がなくなるっていう状態です。これどういうことかっていうと、気力っていうのはこの気持ちの部分ですけど、例えば家にいると心がどんどん疲れてくると、で疲れて溜まってくると、だんだん心って疲れてくると気力なくなってきますよね。これで起きれなくなって行けなくなるっていうのが一つあります、とかあと、学校に行くと、やっぱり学校はね、人間関係とかいろんなね、ストレスが溜まるので、通常そのストレスを家で解消するんですよね、子どもたちは。でもそれが家でうまく解消ができなくなってくると、学校に行く気力が出てこなくなっちゃうんですね、もちろんこういったこと以外にも、もともと持っている心の病とかね、なんか小さい頃にいじめによるトラウマを受けて、でそもそも気力がちょっと少ないとか、そういうケースはまた例外としてありますけど、通常はこの家にいると心が疲れたり、学校で溜まったストレスが家で解消できなかったりすると、気力がなくなっていけなくなるっていうのが1個ありますね。で2つ目、学校に行く楽しみがなくなるというのもあります。例えば気力が仮にね、ちょっと弱っていたとしても、学校に行く楽しみがあれば、こっちが上回ればですよ、子供は頑張っていくんですよね、でも、気力が弱ってきているタイミングで学校に行く楽しみが一気になくなったりすると、もう行けなくなっちゃったりするんですよ、だからこれ結構両方の要素で行けなくなるってことなんですね。じゃあ学校に行く楽しみがなくなるってどういうことかっていうと、例えば友達と喧嘩をしたり、部活でレギュラーになれなかったり、あとは勉強が難しくてついていけなくなってしまうということですね。この辺がよく重なってくると不登校になります。はい。で、じゃあ今回はね、テーマ、子供が不登校になる家庭の特徴ですよね。ってことは、この部分のどこにじゃあ焦点を当てるかっていうと、家庭の特徴なので、この一番の部分ですね。要するに、家にいるだけで心が疲れてしまう家庭とか、学校で溜まったストレスが解消できない家庭とは何か、ここについてちょっとお話をね、していきたいと思います。つまりこれこそが不登校になりやすい家庭なんですよね。じゃあどんな家庭か。これいろいろあるので、一つ一つ紹介していくと、まず一つ目、親、祖父母、兄弟などがいろいろ行ってくる家庭、これストレス溜まるんですよね。例えば、早く勉強しなさいとか、早くお風呂に入りなさいとか、なんでこんなに成績悪いのとか、これ別にお父さんお母さんだけじゃなくて、おじいちゃんおばあちゃんが行ってくるとか、自分のお兄ちゃんが行ってくるとか、お姉ちゃんが行ってくるとかね、これも子供からするとやっぱストレスが溜まるんですよ、するとだんだん心が苦しくなって学校に行けなくなるってケースがあります、でいや本当かよっていうふうにね、思われる方もいらっしゃると思うので、ちょっとね、一つアンケート結果を紹介すると、以前僕がですね、子供がの不登校が解決した、メルマガ読者さん、僕のね、メルマガ読者さんが現在2000人ぐらいいるんですけど、そのうちの、アンケートをお願いしたところ、142人の方が回答してくださったんですね、でこの140、要するに不登校が解決した方でこのアンケートに答えてくださる方いらっしゃいますかと言ったら、142人が答えますよという形で、送ってくれました、何を聞いたかっていうと、何をしたら不登校が解決しましたかってことを聞きました。その結果、第1位が過干渉をやめた、第2位が勉強や学校のことを言うのをやめたっていうのが答えだったんですね。ってことはこれどういうことかっていうと、過干渉、これは早く勉強しなさいとか早くお風呂に入りなさいっていうのを、親が言っちゃってる状態を過干渉というわけです。で勉強とか
学校のことを言うっていうのもこれ同じですよね。早く勉強しなさいとか、早く学校行かなくていいのとか、うん、こういうのも言う、うん、たまに両方ともこれ親がいろいろ言いすぎちゃっていて、子供がストレスがたまる過程になっていたってことなんですよ。でこれやめただけで学校に行けているんですよね、うん、だからこれ言い換えると、こういうような過程はやっぱ不登校になりやすいとも言えますよね。次2つ目、夫婦喧嘩が多い家庭。これもね、生きにくくなります。これどういうことかっていうと、まあ、夫婦喧嘩が多いとですよ、やっぱ家の空気が悪くなりますよね。そうすると子供はその場にいるだけで心が苦しくなってくるんですよね。だからその場にいたくないなと思うので、だんだん自分の部屋に引きこもるようになってしまいます。うん、でまあ、そうすると、まあ、心も苦しくなって気力がなくなるっていうのもありますし、あとは部屋に引きこもるから学校にも行けなくなるっていう、まあ、2つの要素でね、不登校になりやすくなるんですね。うん、とはいえね、夫婦喧嘩ぐらいしますよと、思われる方も多分多いと思うんですよね。じゃあどうすればいいかって話なんですけど、まあ、主に3つのステップでね、解消していくといいかなと思います。まず1つ目が話し合いですね。うん、っていうのも大体夫婦喧嘩って価値観の相違から起こるんですよ。俺はこう思う、いやいやいや私はこう思うみたいなね、うん、でここでぶつかってしまうんですよね。でもこれ冷静に話し合って、どっちがいい悪いとかってなくて、ぶつからないような話し合いをしていけばいいわけです。別にどっちが正しいって基本あんまりないのでね、うん、まあ、ぶつからないように話し合いをしていくと、せめてまあ子供の前ではぶつからないようにねみたいな話し合いでもいいかな と思います。はい、でステップ2、うん、でどうしてもやっぱそれでもぶつかってしまうんだったら、せめて外で喧嘩をすると子供にはね、まあ、あの空気は悪くならないので、これが次にできることかなと思います。はい、でこの辺をやっていった上でも、まあ、どうしてもね、もう日常的にぶつかってしまって、まあ、子供はねそれがちょっと原因で部屋に引きこもっちゃうんだったら、もうやっぱ離れて暮らすってことも検討はしていかないといけないかなと思います。うん、まあ、ただこれはこれでね、子供からすると寂しさっていう意味で心が苦しくもなっちゃうので、本当に最後の手段として考えておいてください。はい、で次3つ目、生活リズムが崩れても何も言われない家庭。これも、子供不登校になりやすくなります。はい、まあ、ちょっとねこの先ほどの心が苦しくなって学校に行けなくなるとは違ったこれ例なんですけど、うん、例えば子供が夜中までゲームをしているとします。うん、まあ、2時3時までね。そうすると次の日いずれ起きれなくなりますよね。うん、でもやっぱ子供っていうのはまだまだこう自立性がね少ないので、やめられないんですよね、やめたくても。うん、でこの時にやっぱりお父さんお母さんとかおじいちゃんおばあちゃんとかね、こう誰かが、いやそれは良くないよと言って強制してあげないといけないんですけど、やっぱこれをねしてあげないと、どんどん生活リズムは崩れていずれ行けなくなります。うん、とかそれ以外にも、例えば未成年なのにね、なんか悪いことをしちゃっている子供もいますよね。こうなるとだんだんね、そっちに悪い方に流されてしまっていけなくなるってケースもありますね。うん、なのでどうすればいいかというと、まあ、まずはね、あと親がきちんと叱る、これが一番簡単ですよね。ただ本当に悪化してくると、もう親だけでは手に負えなくなってきます。こうなったらどうするかって話なんですけど、やっぱ警察とかね、児童相談所とか、状況によってはね全寮制フリースクールとか、こういったような外部の組織にちょっと相談をしていくってこともね必要になるかなと思います。はい、次4つ目ですね。悩みがあっても相談する人がいない家庭。うん、これも、結構不登校になりやすいですね。どういうことかというと、まあ、例えば、友達と喧嘩をしましたと。うん、でこれ先ほどのね最初のところ覚えてますかね。一番最初の子供が行けなくなるメカニズムで言うと、この友達の喧嘩っていうのはね、学校に行く楽しみがなくなっちゃうってことなんですよね。うん、だからまあ早めに解決しないといけないんですよ。うん、で通常こういう喧嘩とかってね、大抵何かねこう気持ちのすれ違いとかなので、先生とかがうまく間に入れば解決できるケースが多いんですよね。まあ、僕ももともと教師をやっていたので、わかるんですけど、こう両方のね話の言い分を聞くと、大体ズレがあってね、それを、いやこの子はこう思ってるよとか、あの子はこう思ってるよっていうのを先生がうまく伝えてあげたりすると、結構仲直りできるんですよ。うん、だから大人に相談すれば案外解決できちゃうんですよね。ただ父親の帰りが遅かったり、祖父母も近くに住んでいなかったり、母親との関係が悪いとかで、子供が誰かに相談ができないと、うん、たまたまね先生が気づいてくれたり、先生に相談できればいいんですけど、なかなかそれができないとね、子供はずっと一人で抱え込んでいきますよね。うん、これを親とかが聞いてあげることができたら、親から先生に連絡をして、先生に間に入ってもらうことができるんですよ。うん、でもそれすらできないと、もう子供は本当に一人で苦しんでいくしかないので、結果的に行けなくなっちゃうんですよね。
なのでどうすればいいかというと、まずは良好な親子関係を作っておくと。そうすると子供はね、話しやすくなりますよね。で、次に、まあ仕事とかね、今本当に共働き世帯とかがね、多いと思うので、あと一人親家庭とかね、なかなかこの仕事を辞めるっていうのは難しいと思うんですけど、ただせめて子供とね、ちょっと関わる時間が1日ね、まあ1時間ぐらいはちゃんと作れるような仕事、最低でも1時間できればね、2、3時間はね、作れるような仕事にちょっと調整をしていくってことも大事かなと思います。あと、第三者のサポートですね。これも大事ですね。っていうのも、まあ、どうしてもね、もう難しい日もやっぱありますよね。今日はちょっと残業が抜けられないとか。やっぱそういう時は、例えば、ちょっと祖父母にね、一時的に家にいてもらうとか、そんなような第三者のサポートを活用していくってことも大事かと思います。はい、そしてあと5つ目ですね。これは何かというと、安心して過ごせない家庭。これもやっぱ子供からすると心が苦しくなります。どういうことかっていうと、これは親とか祖父母とかそういう話ではなく、例えば家の外でいつも誰かが喧嘩をしていて警察の音がうるさい家庭ってありますよね。これ場所が悪いっていうことです。要するにちょっと繁華街とかでねに住んでいて、いつも目の前でなんかね警察がいるとか、これ安心して過ごせないですよね。あとは家の中が荒れ放題で落ち着いて生活ができない家庭、例えばもう足の踏み場がないとかね、ゴミ屋敷みたいになっているとか、あと食べるものがない、まあ、要するにお父さんお母さんが作ってあげられていないみたいなパターンですよね。そうすると子供はまあ安心して過ごせないわけですよ。だからどうすればいいかっていうと、まあ、本当にね、あんまりもう住んでいる環境自体が悪いならやっぱ引っ越しをするのか、もしくは、ぐちゃぐちゃだったら自宅の補修とか片付けをするのか、まあ、そんなようなことで安心して過ごせる生活空間、これをね、ぜひちょっと作っていくようにしてください。はい。まあ、ちなみにね、こういった今お話ししたこと以外にも、不登校を解決するためのステップっていろいろあってですね、まあ、これについては僕が無料で配信している思春期の子育て講座ですね、この動画の右上もしくは概要欄からチェックすることができます。この中で詳しくお話ししておりますので、よかったらこちらも参考にしてみてください。はい。で、じゃあ実際に事例もちょっと紹介していくと、こちら、いくこさんという方なんですけど、もともとね、中学2年生からお子さんが不登校になってしまってね、で、部屋に閉じこもっている状態でした。で、寝たきりで昼夜逆転生活をしていたんですね。で、その時に、まあ、お母さんもね、最初は多分わからなかったと思うので、まあ、家にいるんだったらせめて家で勉強したらっていうようなことを言っていたんですよ。そうすると子供はため息をついていたんですね。これ子供からするとどういう状態かっていうと、いやと、俺今学校に行く気力すらないんだよと、なのに勉強できるわけないじゃん、なんで分かってくれないのみたいな、そういう気持ちなんですよね。で、まあ、この時にいくこさんが、まあ、僕のことを知ってくださって、あ、ちょっとこれは今言うのをやめようってことをこう理解してくださってですね、で、自分の意見を言うのをやめて、子供にとって本当に安心できる家庭をとにかく作ったんですね。例えば子供が昼に起きてきた時に、なんでこんな時間に起きてくるのって言われたら、子供は安心できないですよね。でも、あ、おはようと、お昼ご飯できてるよみたいな感じで言ってくれたら、子供安心できますよね。そういう家庭を作っていったわけです。その結果、少しずつこう気力が出てきて、学校に行けるようになって、志望校にも合格することができました。なので、仮にお子さんが不登校になったとしてもですよ、そこからきちんと対応していけば学校行けるようになるので、ぜひね、このチャンネルも含めて、お子さんへの向き合い方をね、少しちょっとできることから始めていただければと思います。